日本電機工業会によりますと、2024年度の白物家電の国内出荷額は2兆5838億円でした。前の年度と比べて 2.4% 増え、2年ぶりのプラスです。記録的な猛暑や冬の寒さにより、エアコンの出荷額が前の年度と比べて 7.8% 増えたほか、ヘアドライヤーの出荷金額が過去最高でした。